今日はステッドラーの770というシャーペンを徹底レビューしていこうと思います。価格は税込み1540円。2024年9月に発売されたこちらのシャーペン。実は1978年から1990年まで販売されていたステッドラーの770というシリーズの復刻版なんですよね。僕は2000年生まれなので知らなかったんですけれども、今回は全神経買ってみましたので徹底レビューしていこうと思います。購入できる Amazon とか楽天のリンクは動画説明欄に貼っておきます。それではやっていきましょう。そんなにたくさんは持ってないんですけれども、これが僕が持っているステッドラーのコレクションです。ステッドラーはドイツのニュルンベルクというところに拠点を置く文具、製図用品、画材の世界的な老舗メーカーです。非常に歴史の長いブランドなんですけれども、そんなステッドラー製図用シャーペンっていうのもかなり有名です。代表的な製品には92525だったり92535というのがあります。最近ではヘキサゴナルというシャーペンも人気を集めていますね。製図をしたことがある人だったり、シャーペンが好きな人だったら、誰しもが知っているようなそんな世界的ブランドです。今回紹介するシャーペンなんですけれども、ステッドラーが昔販売していたマルスマイクログラフ F770 というシリーズの復刻モデルとして2024年の9月に発売されました。キャッチコピーは34年ぶりの復刻、余計なものは何もいらない、クラシックを感じる至高の一本でございます。なかなかかっこいいですよね。昔こちらのマルスマイクログラフ F770 が発売された時はベルリンの壁がそびえ立ち、東ドイツと西ドイツが分断されていた時代なんですよね。そう考えると本当に昔のように感じます。こちらがステッドラー770の 0.3mm、0.5mm、0.7mm、0.9mm でございます。0.3mm と 0.5mm は僕はロフトでお店で購入しました。で、0.7mm と 0.9mm は Amazon で購入しました。どっちで買った時もしっかりとね、プラスチックのシースに入っていたので、傷つく心配がなくて、そこはかなりありがたいかなと思います。こちら価格が税込み1540円でございます。正直に言うと高いです。ローレットグリップで樹脂ボディで製図用シャーペンっていうのは、安いのだと500円とかでね、ペンテルのグラフギア500とかがあるので、そう考えると結構、強気な価格設定かなというふうに思います。もちろん最近は物価が上がっているっていうのもあるんですけれども、以前発売されたステッドラーのヘキサゴナル、こちら2970円ということで、少しね、高級路線にも力を最近は入れているのかなというふうに思いました。1万円のシャーペンを作ってる僕が何を言ってんねんって感じなんですけれども、率直に高いなと思いました。で、こちらは芯形によってボディカラーが若干違っていきます。芯が太くなればなるほど濃いブルーになっていきます。0.3mm は非常に鮮やかな水色で、0.5mm はブルーですね。で、0.7mm はネイビー。で、0.9mm はかなりダークなネイビーといった印象です。こちらのペンを触ってみての第一印象なんですけれども、かなり軽いですね。重量が 10.8g ということで、ペンの中でもかなり軽量な方かなと思います。非常にスラスラかけて僕がかなりおすすめをしているステッドラーの92515が 9.3g なんですよね。それと比べると 1.5g しか変わらないということで、92515とほぼ同じ軽さに金属のローレットグリップが追加されたということで、結構面白い、珍しいシャーペンなんじゃないかなと思います。それではデザインについて詳しく見ていこうと思います。全体的なデザインとしてはかなりクラシカルなデザインかなと思います。こちらの元祖は1978年、今から約半世紀前に発売されたシャーペンなんですけれども、そのデザインをほとんどを踏襲したシャーペンとなっているので、かなりね、レトロなデザインですね。この時代に発売されたシャーペンって何かなと探してみたんですが、1972年に発売のペンテルの PG5、1971年に発売されたペンテルのケリーみたいに少し古臭さのあるレトロなデザインっていうのがなんか男心をねくすぐりますよね。
こちらのロゴの文字もあえて太くしてるのかなと思います。シルバーの白押しで印刷されているんですけれども、なんかベトッと塗りつぶしたような、なんか文字が潰れるか潰れないかギリギリの太さっていうのが、これまたねレトロな感じがして、いいなと思いますね。ノックキャップ見ていきますと、天井には神経を表す数字が刻印されています。このフォントもなかなかレトロですよね。ノック感としてはかなりしっかりめなノック感です。かなり気持ちがいいですね。これは芯が太くなればなるほどノック感のしっかり度が増していきます。 0.3mm はそこまでしっかり感がなく少し柔らかいようなノック感なんですけれども、 0.9mm とかになってくるとめちゃくちゃカチッカチッと、もう新鮮なキャベツを切っているかのような非常に気持ちのいいノック感です。でクリップ見ていきます。クリップの先端にはステッドラーのマルスヘッドのロゴが刻印されています。クリップの硬さとしては、やや柔らかめですね。結構簡単に曲がってくれるので分厚い紙とかも挟みやすいかなと思います。で面白いのがクリップの付け根にコード表示窓がついているっていうところなんですよね。コードの表示としては H から 2B までとなっています。クリップにコード表示窓の機能を持たせているということで、パーツの数を減らしてそこら辺もコストカットになってて合理的なのかなっていうふうに思ったんですけれども、実際に使ってみると少しいまいちだと思うところがあったんですよね。例えばこれ 2B の芯を表示したいなっていう時、クリップとロゴがほぼ重なってしまうんですよね。これちょっと見た目的に気になりませんかね。あと気になったところとしては回し心地に個体差があるんですよね。結構僕の 0.7mm なんかは回す時結構硬かったので、そこら辺の回し心地が気になるっていう人はお店で実際に回して確かめて買っていただくのがいいかなと思います。続いてボディを見ていこうと思います。ボディは樹脂でできています。ここのボディは直線で構成されているんですけれども、上に行けば行くほど徐々に細くなるような形状になっております。ロゴはかなり大きな面積に白押しがされていまして、ステッドラー F で神経で最後品番ですね、77015N というふうに書かれています。でこのステッドラーの後ろにある F の文字なんですけれども、これ何かというとフェストというのを意味します。フェストというのはドイツ語で固定されているっていうのをね表すんですよね。つまりペン先が固定式のガイドパイプになっているので、F のね文字が書かれているといった感じです。最近のステッドラーのシャーペンだとこの F の表記ってないので、そこはね新鮮ですね。であと面白いなと思ったのは神経の文字がこの三角形のカッコで非常に強調されているんですよね。実際に製図で図面を描く時の場面っていうのはいろんな太さのシャーペンを持ち替えて使っていくんですよね。その時にすぐに目的の神経を手にすることができるように、ボディカラーだけじゃなくてここのロゴの文字もかなりね強調させているんですよね。ここら辺の強調のさせ方っていうのは、いかにも製図用だなっていうふうに思います。で最後ここの品番の文字は7701で、ここには5と書いてあるんですけれども、これは 0.5mm だから5と書かれていて、0.9mm だったらね 19N というふうに書かれております。で最後の N の文字なんですけれども、これは New の頭文字かなと思いますね、おそらく。なのでここを見れば昔の770なのか、今販売されている770なのかっていうのがわかるのかなと思います。でグリップ見ていきますと、こちらローレット加工となっております。非常に短いグリップですね。ローレットグリップということでかなりギザギザしているんですけれども、実際に握ってみるとそこまで痛さは感じなかったです。結構僕的にはちょうどいいグリップかなと思いました。ステッドラーの92535なんかは結構細かいローレット加工になっていまして、なんか爪やすりみたいな感じですごい握ってると指が痛くなりやすいんですけれども、こちらの770はそれよりも優しいグリップになっています。でこちらのグリップは結構白く輝きますね。ステッドラーの92525と比べてみても輝きは770の方が美しいかなと思います。グリップは先端に行けば行くほど若干細くなっていきます。だいたい握るところが 8.5mm ぐらいの直径になっているので、ペンの中ではかなり細いかなと思います。
個人的には太さが 11mm ぐらいのシャーペンが一番僕の場合は握りやすいんですけれども、 8.5mm ってなると結構細く握ることになるので、そこは人によって好みが分かれるかなと思います。スリムで流線形のボディになっていたり、あと非常にねレトロなデザインになっていたりってところは結構ペンテルの PG5 と似ているなっていう風に感じましたね。続いて口金を見ていきます。口金は非常にシャープでスリムな形状になっています。世の中では製図用シャーペンっていうのは階段状の口金っていうのが多いんですけれども、こちらは階段状にはなってなくて、もうシュッと細くなっているっていうかなりシンプルなデザインになっていますね。でペン先は 4mm のガイドパイプになっています。口金もかなり細いのでペン先の視界はかなり良さそうですね。であと細かいところなんですけれども、神経によって口金に引かれている線の本数というのが変わってきます。 0.3mm は0本なんですが、 0.5mm は1本、0.7mm は2本、0.9mm は3本の横線が引かれております。なのでこれもペン先だけを見て何ミリの太さなのかっていうのが瞬時に判断できるので、やっぱりそこはステッドラーの DNA をしっかりと引き継いでいますし、本当にいかにもね製図用シャーペンだなっていうふうに感じます。それでは分解をしていきましょう。分解をすると消しゴムにはクリーナーピンがついていました。で、この消しゴムを見てみると925、25とか925、35と同じ消しゴムを使っているんですよね。で、ステッドラーのシャーペンはほとんどが日本製のシャーペンということで、おそらく日本の同じ工場で製造しているんじゃないかなっていうふうに思います。大体消しゴムを見ると、このシャーペンとこのシャーペンを同じ工場で作ってるんだなっていうのが分かってしまうんですけれども、おそらく925、35とかと同じ工場で作っているのかなと思います。昔の770はドイツで製造されていたらしいです。で、今回は日本で製造されているということで、おそらく品質も昔よりは良くなってるんじゃないかなと思います。僕自身自分のブランドでシャーペンとかいろいろ作ってるんですけれども、やっぱりシャーペンは日本製が最強だと思っています。正直日本一強なんじゃないかなっていうぐらいメイドインジャパンのシャーペンって作りがいいんですよね。なので昔のドイツ製のモデルよりもこっちの方が耐久性とかいろんなところで品質はいいんじゃないかなと思います。このローレットのグリップも取り外しが可能です。おそらくこれ真鍮で作られているのかなと思うんですけれども、このグリップだけで 3.4g の重量があります。なので本体の重量の3分の1がこの金属製のグリップなんですよね。そのため重心もかなり低くなっているなというふうに思います。で、この後ろのクリップを分解したいのと思ったんですけれども、クリップの分解はちょっと段差になっているのでそんなに簡単にはできなさそうです。こちらのクリップは後でも解説するんですが、クリップの先端が指に干渉しやすいんですよね。なので取り外しできるクリップの方が良かったですね。ペンテルの PG5 なんかはクリップがすごく簡単に取り外せるので、それと比べるとやっぱちょっと残念だなと思います。続いてスペックを見ていきます。重量は 10.8g、 全長が 139.6mm、 グリップの直径は握るところが約 8.5g となっています。で、重心が先端から 63mm ですね。ステッドラーの文字の最初の E のところに、重心があると思っていただければと思います。スペックについてまとめると軽量でかなり書きやすいかなと思います。ただ重心バランスが先端から 63mm ということでちょっと低重心すぎるのかなというのは思いました。それでは僕が使ってみた感想を5つ星評価レビューしていこうと思います。まずはペンの軽快さなんですけれども、こちらは星5つ満点でございます。やっぱり 10.8g の軽量ボディということで、非常にスラスラ書けますね。あと非常に低重心ということで、少しね低重心すぎるかなっていうところもあるんですけれども、でもねやっぱこの軽さがめちゃくちゃスラスラと書けるなと思いました。続いて握りやすさですが、こちらは星2つでございます。ちょっといまいちなところがあったかなというふうに思います。気になったところはクリップが指に当たるんですよね。やっぱりシャーペンで書いてる時って芯が太くならないようにどんどんねシャーペンをくるくる回して書く人が多いと思うんですけれども、その時にクリップが指に当たってしまうのは気になりました。せめてクリップは取り外しやすい構造にしてほしかったかなと思います。あとグリップの太さに関しても、製図用シャーペンということでかなりね細いんですよね。
確かにすごく純粋な製図用シャーペンではあるんですけれども、一般筆記用のシャーペンに慣れている方からするとちょっと細いと感じる方が多いと思うので、そこはね癖があるかなと思います。でもローレットグリップは指に優しいですし、ハマる人にはハマるのかなと思います。続いて書き味ですが、こちらは星3つでございます。普通ですね。プラスチックボディで構成されているので、全体的ななんかがっちりとした合成感があるかと言われたら、そこまでないのかなと思います。でも実際に書いてみて、クリップがカタカタといってしまう筆記振動っていうのはほとんどなかったですし、かなりね安定感のあるボディだなと思います。そこら辺の完成度はすごく高かったですね。なので、極上の書き心地っていうわけではないんですけれども、普通に書いていく分には全然ストレスのないそんな書き味だったので、そこはさすがメイドインジャパンのシャーペンだなというふうに思いました。ということで今回はステッドラーの770を紹介してきました。昔の770シリーズを復刻したモデルということで、あえて当時のデザインを再現したモデルとなっているので、正直いまいちなところも結構ありました。僕がね近いなと思ったのはペンテルの PG5 なんですけれども、どっちをおすすめするかというと、僕は PG5 の方がおすすめかなと思います。価格の面でも PG5 は880円ということで、770と比べるとお手頃ですし、クリップが簡単に取り外せるので、そこら辺の実用性がすごくいいんですよね。なので、万人におすすめできるシャーペンかと言われたらそうでもないんですけれども、このレトロなデザインっていうのは、集める価値があるのかなというふうに思います。ということで今回の紹介は以上です。ご視聴ありがとうございました。